自己分析ならマジキャリ。年間相談件数1万件の実績からあなたのキャリアプランを一から作ります。転職成功までコミット。転職するか迷っていても OK です。無料相談枠には限りがありますのでお早めにお申し込みください。詳しくは概要欄から。こんにちは、滑らない転職エージェントの末永です。今日のテーマは何でしょうか。今日のテーマは視聴者のキャリア相談に答えてみた。はい、お願いします。お願いします。前回書類の添削を公開でやらせてもらったと思うんですけど、はい、それの反響が結構良くてですね、あ、良かった。ぜひ末永さんに相談したいっていう方々の希望を募って、一人ぜひっていうような方がいたので、うん、今回その方の相談に乗っていただければなと思っております。わかりました。はい、よろしくお願いします。はい、お願いします。はい、それでは早速、うん、今回応募してくれたのが、うん、KR 様という方です。相談内容をテキストでいただいていて、そちらの相談内容を僕が読み上げさせていただいて、末永さんが実際にアドバイスしていくというような流れにできればなと思ってます。了解です。はじめまして、求人広告の代理店で新規開拓の営業をしている社会人2年目の KR と申します。現職の環境が上司のパワハラが横行していて、これ以上はもう正直限界だと感じて転職活動しています。今の私の軸はワークライフバランスが整っていること、やりがいを持って働けること、自分の興味のある分野で仕事ができること、この3つです。1つ目はシンプルに労働時間の改善、2つ目はお客さんに寄り添う仕事の方がやりがいがあるんじゃないのかなと思ってやりがいを持って働くっていうことを重視しています。3つ目は学生時代からずっと服が好きで、アパレルでアルバイトをしていて、自分が好きなものをお客さんに提案して喜んでもらえる、非常に熱中できる環境でしたので、興味のある分野っていうのを挙げています。今の求人広告の営業っていうのはお客さんの喜ぶ顔とかも一切見れず、むしろこう疎まれる方が多いような現状です。自分が仕事でやりがいを持って働いた経験がアルバイトの経験しかなくて、今から販売員に戻ることで年収やワークライフバランスを損なわれるリスクもあって、踏ん切りがついていません。このような状態なので、ぜひ末永さんにアドバイスいただけるとありがたいです。大きく分けると3つくらいあるかなと。1つは、なんか軸と課題というのを混同してるなというのがちょっと気になったところですね。転職理由っていうのは、まあ大体課題とか不満があるから転職しようというふうに思うんですけれども、まあなんかそれを反転させるというか、ひっくり返したものが軸ですっていう人って結構多いんですよね。例えばすごく現職だと残業が多いので、なんでワークライフバランスが軸ですっていうふうにおっしゃってるじゃないですか。ただ、果たして本当にこの方にとっては、ワークライフバランスが幸せになれるのかっていうと、ちょっとこの情報だけだと読み取れないな。なんかそれを軸にして転職活動してもやりがいを感じることができない可能性はあると思う。なぜこの転職に至ったのかっていうところを深掘りして、要素分解をして特定をするってこともちゃんとやった方がいいのかなというふうに思いました。一ついいですか。はい、軸と課題の違いって何ですか。まあ課題っていうのは、転職したくなったっていう時に、はい、少なくとも今の会社辞めたいって思ってるネガティブな状況があるわけじゃないですか。お客さんに対してはこんな業務フローになっちゃってるしとか、はい、不満っていうのがあるよね。うん、でそれに対して軸っていうのは、今回の転職において重要視したいこと、優先順位が高いこと、はい、これ分けて考える必要があるんですか。そうだね、一緒だと思ってしまう。つまり転職理由を払拭することが軸です。そうすると結構ミスマッチしちゃう人って結構多くて、過去の動画でもピンボール理論みたいな話したことあると思うんだけど、はい、転職の課題不満を極端に解釈リアクションして、うん、もう営業が本当にしんどかったです、もうジムをやって、はい、ジムつまんねえってなってすぐやめちゃうみたいなことって結構ある。そもそも論で軸と課題が混同しているから、うん、ここ分けて考えろっていうのが。はい、二つ目としては、お客さんに寄り添うことが、この自分の仕事のやりがいじゃないかっていうことを書いてらっしゃるんですけれども、お客さんに寄り添う仕事の方がやりがいあるんじゃないかなっていうふうな仮説だとは思うんだけど、めっちゃやりがい感じたんですっていう過去の実績、事実があれば、それは確からしい可能性があるんだけど、不満の裏返しを漠然と軸というか方向性にしちゃってるっていう感じが、ミスマッチしちゃうリスクが高そうだなと思います。新規開拓でテレアポして断られることも多いから、はい、うん、お客さんにもっと密に接したいんですって、うん、テレアポの経験がダメだったから、うん、お客さんに密に接したいって、そんなになんか悪いことじゃないような気がするんですけど、これでなんでミスマッチが生まれちゃうんですか。例えばそのさっきの1個目の話も通じるんだけど、はい、大体の方が過去の動画でも言ってきたけど、転職したいっていう風になったら、その会社全部がクソだってなっちゃったりとか、うん、仕事全てが嫌だっていう風になっちゃいがちなのね。何かがトリガーになってることが多いのね。この要素がめちゃめちゃ致命傷を食らってて、だから全部嫌だっていう風に思い込んでるケースが多い。それをちゃんと要素分解して絞り込
込んで特定するっていう作業をしないといけなくて、この方も、まあ、学生時代アパレルで接客販売やっていて二重連勤してる隙もありましたみたいな話があったじゃん、うん、つまり割と激務な環境だったのかなとお見受けしていて、確かに休みなく一日ずっと働いてたって、ね、でもやりがい感じてたって言ってるじゃん。ってことは激務であることはそんな致命傷じゃこの方にとってないのかもしれない、はい、むしろめちゃめちゃ自分にとってやりがいのある要件、仕事の要件があってそれさえ満たしていれば、はい、激務でもそこはそんなに不満にはならない話なのかもしれない。その軸が満たされてれば限界はあると思うんだけど、一定の部分は許容できるっていう方の可能性があるよね。そう、熱中できる何かがこの人にとっては軸の可能性が高いっていう話なんですか。そうそうそう、不満の裏返しっていうもので、はい、だからやりがいだっていうのはファクトベースじゃないから確かに危険だよねっていう、今の話聞いたらすごいそう思いました、うん、本質的には不満の激務でした。だからワークライフバランスって言ってるのと一緒じゃん。新規開拓ばっかりでっていう不満に対しての裏返しでしょ。うん、ファクトじゃないよねっていう。確かに裏返しただけ、やったらそれはそれで別の大変さが出てくるかもしれないと思いますしね、うん、そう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 。あー、なるほど、うん。3つ目としては、まあ、アパレルに関わりたいっていうところに関して、はい、アパレルの接客をやっていたっていうことだってゆっくりとやりがい感じていたっていうファクトは、その中でもどの要素に刺さってたか、やりがい感じてたかっていうのが特定できてない。自分の事実としてのアパレルの接客をやるべきだっていうふうに横着に論理飛躍しちゃう。あ、ちゃんとファクトはあるわけじゃん。アパレルの販売、バイトの経験。この中でも要素っていろいろあるはずだね。アパレルという自分が興味がある商材を扱っていたっていう要素だったりとか、はい、お客さんが個人客で個人のお客さんに対して顔が見える接客販売ができていた。で、これら全てをちゃんと整理してみて、はい、この中でどこが一番自分がやりがいを感じたポイントなのかっていうのを要素分解した後で絞り込む、この作業が必要。そうしないとどこも選べなくなっちゃうからっていう話なんですかね。まあ、どこも選べなくなるというか、本当にアパレルの接客販売っていうことしかないじゃん選択肢が、はい、もうそこに行くか行かないか以上みたいな話になっちゃうでしょ。それはちょっと極論じゃんって話であって、あ、さっきのピンボールみたいなことになっちゃうわけだよね、はい、そこをちゃんとやりがいを感じる要素を特定をするっていうことをして、それを抽象化する。そうすると横展開できる、ね、この要素がある仕事を見つければアパレルの販売だけじゃないかもよって話だね。なかなか難易度は高そうだなっていうのは率直に思いました。そうだね、まあ確かに簡単ではないと思うけど、うん、なるほどです。まずは転職理由と軸を分けてきちんと整理言語化をしてほしいなというのが1個かな。2つ目としては、その上でそれを要素分解をきちんとして、自分の軸というものを特定する、まあ、これはやりがいだったりとか苦痛だったりとか、それを特定した上で抽象化をして具体的にその横展開できるような業界職種というのを選定していくっていう流れ。なんか今の話聞いて、うん、率直にアパレルの経験が一番のやりがいだから、うん、そのアパレルの経験をなんとか横展開しようとして、うん、うまくできなくてこうどうしようかなっていうのに悩んでる方のように見えましたけど、そうだね。だから今のままだと多分身動き取れないはず。アパレルに行きたいけどでも激務だからどうしよう、給料下がるからどうしようってなっちゃうから、はいはいはい、何が要素だったかっていうのが特定すると、アパレルだったからじゃない可能性があるわけね、はい、あ、うん、だからこそまずは要素分解をしなくちゃいけないっていうのは、そうそうそう、このケアラさんにとって個別性はすごく高くて、あくまでケアラさんにとってやりがいは何を感じるのか、ないしは苦痛は何が致命傷になるのかっていうのをちゃんと特定して、なぜそこがやりがいを感じるタイプなのか、なぜそこに苦痛を感じるタイプなのかっていうのをちゃんと自己分析して、それを抽象化するとそれに見合った業界職種や会社っていうのがあるわけじゃん、はいはいはい、そうするとミスマッチは減るよね、角度が高いというか。これやっぱ一人でやるのすごい高度じゃないですか。確かにそうだね。一人でやっていくにあたって、うんうん、なんかおすすめのツールとかこういう方法だったらおすすめだよみたいなのってなんかあるんですか？まあでも過去も自己分析のやり方は動画に上げてるんで、はい、まあぜひそれを見てもらってですね、うん、まあ、紙に書きながらやるっていうのは一つかなと思いますね、うん、それでもやっぱり一人でできない人って多いものなんですか？まあ多いね。どうしてもやっぱり自分の都合のいいように書きたくなったりとか、あのさっき冒頭で言ったように現職の転職理由や不満、ネガティブな感情があるから、はい、そっちに目が行き過ぎちゃうとか、それでなんかすごく偏ったアウトプットをしちゃうっていう人は結構多いよね。確かにこの人だと割とずっと暴れるっていう経験にとらわれちゃってる感はあるので、うん、そういうのにすごい人によって注目者ポイント変えちゃうみたいな、こじつけちゃうみたいなことをやりがちだったりとか、はい、うん、じゃあ仮にそこにフラットで入れたとしても言語化して抽象化できても横転するって言ってるけど、具体的にどの業界職種会社と紐づければいいのって分かんないじゃん、はい、詳しい人じゃなければ、はい、他の業界職種ってどんなものがあるんですかっていう感じだと思うから、はいはい、結局紐づけができないっていう感じになる。ここで立ち止まっちゃうと思うから、やっぱそこは転職のプロに相談した方がいいかもしれない。
転職のプロっていうと、うん、まあ転職エージェントとか。そうだね。あの、マジキャリとか。キャリアコーチングのマジキャリというのをですね、提供させていただいているわけですが、あの、エージェントと比べて求人紹介というのはしないわけなんですが、まあ、具体的にこの今話したような自己分析をがっつりですね、プログラムとしてご提供しているというところがあるので、まあ、ぜひ、あの、最終的な転職支援ですとか、求人の選定っていうところもセカンドオピニオンに入ってご提供できるというのがありますので、ぜひ興味ある方はですね、概要欄に URL を貼ってますので、こちらからぜひお申し込みをいただけたら嬉しいなと思います。今であれば、初回60分のですね、無料面談というのをご提供してますので、月内では数に限りがありますので、お早めにお申し込みをお願いします。あとはですね、まあ、そもそも転職活動を初めてで、どうやってやっていいかわからないと、転職の基本的なノウハウを知りたいって方もいらっしゃるかなと思うので、そういった方はですね、これも概要欄に公式 LINE のですね、URL 貼ってますので、そちらで友達登録をいただくとですね、無料でですね、そこだけの、あの、転職ノウハウコンテンツのお届けしてますので、ぜひ今、クリックして友達登録をお願いします。最後に、はい。前回の書類添削や、うん、こういう実際の生のキャリア相談みたいなのを定期的にやっていければなと思っていて、うん、そうですね。概要欄の方に、アンケート貼っておきます。Google アンケートなんですけど、はい、そこに回答していただければ、お悩み書いていただいて、僕らが取り上げるっていうこともできますし、備考欄とかに直接撮影に同行すること可能ですみたいな旨一報書いていただければ、僕らが実際にこう、ズームでつなぎながら、転職相談を受けるみたいなところもできるので、うん、ぜひ末永にキャリア相談をしたいという方がいれば、アンケートにご回答よろしくお願いします。よろしくお願いします。いかがでしたでしょうか。今回はですね、視聴者のキャリア相談に乗ってみたっていうテーマでやってきたんですが、今後もですね、このようなキャリアとか転職の悩みに答えていくような動画を作っていきたいと思いますので、まあ、ぜひコメント欄にですね、コメントいただけましたら、そちら見てますので、そちらの内容をもとにコンテンツを作っていきたいと思いますので、ぜひコメントをよろしくお願いします。チャンネル登録とですね、高評価もぜひお願いします。バイバイ。バイバイ。